しばらくお待ちくださりましょう。しばらくとしとどめ。が終わってゲーム幕上がったらば、俺はもうあ、ちょこつけちゃうから。こっちがあと上がらんように終わっちゃう。見声はまだ変な音したね。ジグがなんか言ったんでね、今変な音してたよ。ガキガキって。いいだ、あそこからもう上がらん、あそこ止めたら壊れた。上がったの。急に曲がっちゃう。